ストップ、おまかせ下水道。おまかせ下水道はやめましょう。この度は下水処理場が原因で河川の汚濁事故を起こしてしまい、大変申し訳ございませんでした。申し訳ございませんでした。なぜこのようなことになってしまったのでしょうか。下水道で処理できないものなんてあるわけないでしょ。下水道に全部お任せだ。お任せ下水道で大丈夫なんだ。残念ながら下水処理場ではどんな水でも処理できるわけではありません。大量の揚げ物油で下水管が詰まってしまうこともあるのです。シャンプーの製造工場で余った原料を原液のまま下水に流してしまえば、下水処理場は泡だらけになってしまいます。下水処理場は何でも屋さんではありません。下水処理場の運転に異常発生。下水処理場の運転に異常発生。下水処理場に全ての処理をお任せしてしまうお任せ下水道を続けていれば、下水をきれいにしてくれる微生物は死んでしまいます。微生物が死んでしまい、下水をきれいにできなくなれば、河川で大量の魚が死んでしまうこともあり得るのです。だから利用者の皆様はお任せ下水道をストップしなければなりません。残念ながらお任せ下水道は今も続いているのです。水質異常などの対応。下水処理場ではきれいにできない有害な下水が入ってきた場合、つまり水質異常などが発生した場合、厳戒態勢を取ることになります。どこの市や町から流れてきた有害な下水なのか確認するため、どんどん上流に遡って下水の水質をチェックします。はい、ペーハーアウト。はい、次行きます。このような懸命な努力をしても有害な下水の発生箇所を特定することは難しいのです。下水処理場への下水の流入は停止することができません。有害な下水の流入を止められない場合、下水をきれいにしてくれる微生物が死んでしまうこともあるのです。そのため水質異常などの対応は1秒でも早く行うことが必要なのです。また有害な下水は下水管を傷つけることもあります。下水管が傷ついてしまえば、ライフラインである下水道が使えなくなる恐れがあります。あれ？流れない。さらに修理にはたくさんの費用がかかってしまいます。下水処理場に関係のある人以外にはこのような緊急事態は他人事のように聞こえるかもしれません。下水道法第13条の権限。水質異常などを防ぐための最強のツールこそが下水道法第13条の権限なのです。この権限は市や町にしかありません。法律の権限を適切に行使し、立ち入り検査を行えば水質異常などを防ぐことができるかもしれません。適切な法権限の行使をしなかったことで、下水道管の修理代などの高額の費用が発生し、後になって悔やんでも遅いのです。市や町が行う水質規制業務とは、下水道法第13条に基づく立ち入り検査は大きく分けて2つあります。1つ目は事業場が流す排水を取る検査です。採水の時には市や町の職員と事業者の方とのコミュニケーションは欠かせません。2つ目は実際に事業場の中に入って行う検査です。
検査の時には届け出のない施設の変更がなされていないか、また事業場の中で日頃行われている自主的な点検の記録などを確認します。市や町では水質に影響を及ぼす事案について事業者の方に事前に届け出を提出していただき、審査・受理をしておく必要があります。受理した届け出は項目を整理して個別の台帳とします。この台帳は水質異常などの調査の時や土壌汚染対策法などのための一般の方からの問い合わせでも使用するので取りまとめておく必要があります。そして市や町と事業者の方は事業上の届出情報を常に最新の状態で共有しないといけません。正しい届出情報を共有できないと悲惨な水質異常などを未然に防ぐことは難しくなってしまいます。事業者の方は法令に基づいて届出を提出しましょう。よろしくお願いします。届出業務のお得情報。今日は届出業務に詳しい事業通の職員の方に来ていただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。特定施設の届出についてお得情報を教えていただけるということですが、一体どういうことでしょうか？実は下水道法の特定施設は環境法令の内容をそのまま引用しているのです。あ、それって私知ってますよ。環境部局の窓口に提出した届出の表紙を変えるだけで下水道法の特定施設の届出にほとんどの内容を転用できるケースもあるんですよね。なぜなら下水道法の特定施設って水質汚濁防止法とダイオキシン類対策特別措置法という法律から引用しているからですよね。あと神奈川県の流域下水道の場合って多くの市や町が分流式の区域ですよね。分流式の区域って下水道法と水質汚濁防止法で同じような届出を2回出すことになるから内容が転用できますよね。ところで事業通の職員さんがお持ちいただいたお得情報って何ですか？全部言われちゃいました。あら、ごめんなさいね。事業通の職員さん、今日はありがとうございました。ありがとうございました。下水道の種類についてはインターネットで調べてね。神奈川県の流域下水道とは、下水道管理者の業務の主な目的は下水処理場で基準を満たすよう処理した水を川や海に放流することです。万が一下水処理場からの放流水が基準を満たしていない場合は罰則が適用されます。このような事態にならないように監視・指導などを行っていく業務を総称して水質規制業務と呼んでいます。県は管理者として下水道公社と協力し下水処理場の維持管理を行っています。下水処理場を守るためには市や町を含めてみんなで力を合わせなければならないのです。最後に、相模湾の取れたてのシラス、とっても美味しい。美味しい。本当に美味しい。おまかせ下水道が続いてしまい川や海が汚れてしまえばこのような様子は見られなくなってしまうかもしれません。みんなで水質を守っていきましょう。